私あのレッツゴールバラ色の人生というアルバムをリリースさせていただいた時に、はいはい、あの聖火ランナーの格好をして盛り上げていこうというところで、うん、その本物の聖火だとこう髪の毛が燃えたりいろいろ危ないというふうにスタッフさんに言い止められたので、うん、あのアイスクリームを持ってやろうということで、はい、でその一つの、はい、あの途中で打ち合わせ中にちょっと遊んでしまったというこれ室内ですよ ね、 室内なんですよ僕一個前の話で笑ったんですけど聖火ランナーやめた理由火をやめた理由が髪が燃えるかっておかしくないですかそんなに燃えなくないですか話せばでもついて近づいちゃうの危ないってそう言われて髪が燃えちゃうよって髪が燃えちゃうからやめようって言われたんですスタッフの方も心配なんですよ倉木さんが倉木さんも人も近づけちゃうから、ね、じゃライブ用にはもう常に体を鍛えてあそうですライブ前はあの走ってこう普段こう公園とかをこうくるくる回ってるんですけど、ええ、やっぱ虫が飛んでくるんですよね結構まあ公園ですから、ねすまあ、夏限定ですけども、口の中に入りながら口の中入っちゃいますかペットこう取りながらこう走ってるってバーって行くんですか、はい、虫を鍛えて、はい、それ別に火は持ってないですよね火は持ってないですよねその時は火持ってる場合には火を折れそば虫は来ないと思うんですけど火はないですよねそうですよね火を持てば火は持ってませんからね普段はね火は持ってませんからねあと持つときは髪の毛気をつけるからね燃えちゃいますからね言えばいいと思うんですけどね